お歌がとても上手でですね、日本クラウン
年も沖縄地区代表としまして、全国大会に出場されまして、そこでも見事に賞を受賞される、数々の賞を受賞される、とってもお歌が上手なんですが、すごく気さくにですね、いつも司会者の私に声をかけてくださって、それからのご縁で、大好きな石垣島で、本日の神戸さんの司会の披露宴を、させていただくことになりました。心を込めて尽くしてまいりたいと思いますので、どうぞ皆様よろしくお願いいたします。ありがとうございます。さあ、それでは新郎新婦様メインテーブルにお付きになりましたので、これより私がお二人のご紹介をさせていただきます。2022年6月12日、この日を良き日と定められ、具志堅拓也様、かなみさん、ご結婚誠におめでとうございます。具志堅拓也様は、1988年8月22日、2970g で石垣島でお生まれになりました。父、忠志様、母、久美子さんの間の4人兄弟のお長男として誕生なさいました。弟様に光平さん、忠則さん、辰樹さんがいらっしゃいます。荒川小学校、そして石垣中学校をご卒業後、ご就職され土木業を学びました。現在は自営業で春光工業の代表として活躍しています。そして新婦かなみさんは1994年12月31日大晦日の夜、3800g で、石垣島で、大きく生まれになったそうです。父秀幸様、母和美さんの、7人兄弟の末っ子としてお生まれになりました。お兄様に高平様、翼さん、歩美さん、そしてお姉さんに千秋さん、美香さん、夏美さんがいらっしゃいます。吉原小学校、そして上田中学校、八重山商工高等学校観光科に合格されました。その後、とわちゃんを授かり、現在はとわちゃん、しゅんやくん、こうやくん、そうやくんの4名のお母さんとして頑張っていらっしゃいます。たくさくんの、幼い頃のエピソードをお母さんのみこさんから頂戴しましたので、ご紹介させていただきます。おとなしくて人見知りな性格です。運動神経の良く、小学校では野球で、オリオンズでピッチャーをやっていて、小学校6年生の時に、なんとあのロッテの大峰君からホームランを打ったということです。すごいすごい。ちなみに今すごいですね。はい、